お笑いコンビ、オードリーの若林正恭が5月27日に放送された情報番組 ZIP 日本テレビ系に出演。日本テレビ、三浦麻美アナ、34歳の足りないところについて語った。この日、若林と南海キャンディーズ、山里亮太による漫才ユニット、足りない二人の宣伝で VTR 出演した若林は、三浦アナの足りないところを聞かれると、LINE をめちゃくちゃ既読無視するんですよ、と三浦アナの配慮が足りないと指摘する。若林によると、三浦アナは、ヒルナンデスから、スッキリから、ZIP に移動するたびに、どういう風にやっていったらいいのかなぁと、連絡が来たそうで、若林が真剣に長文の返信をすると、毎回既読無視。それでテレビつけたら難なくこなしている。よくわかんない人なんですよとぼやいた。若林は、こういうご時世の前に、飯とか行くといつも日本全国を元気にしたいって言ってて、日本全国を元気にしているか知らないですけど、俺は元気を奪われています。俺も元気にしてくださいと三浦アナに伝えた。三浦アナは苦笑しつつ、器の大きさに甘えて申し訳ないですけど、ドンピシャな答えが返ってくるので、いつもそれを見て安心して寝ているところがあると語った。